今日は悪かったね。宇川は悪いやつじゃないんだけど、一人で上を目指すのはさすがの君も辛いんじゃないかな。いやありがとう、助かったよ。俺武藤って言うんだ。そこの家なんだけど、今度ぜひ遊びに来てくれよ。お、子猫か、可愛いな。伊予くん猫好きなんですか？ああ、犬とか猫って抱いてると幸せそうにしてくれるだろう。夜明け撮りたくて。夜明け？うん、夜が青空に変わる一瞬をさ。10年ぶりだぜ。所長ったら偉いわけだろ。ちょっと時間作ってさ。さっきのあんたの言葉でこのレースは終わりを迎え、この図表も無駄になったわけ。親父が昔世話した人に FM 羽衣の役員がいて手伝ってくれたんだ。多分社会から見えない場所へ隠れようとする僕らに、おじさんの作り出すチョコには魂が入ってるんだ。そんなおじさんに憧れて今俺はここにいるのかもな。お書きですか？僕が書いていいですか？でも僕が絵を描くならこれ連載でやります。俺される側よりする側の方が性に合ってるんだよね。てめえ、俺のことはどういうこといいけどよ、弟はバカにすんじゃねえ。まあ元ヤコの君らしいけど、それでもしかしてこの僕とやり合うつもりじゃないよね。じゃあ次はコール&レスポンスの練習するか。応援するんだからノリよく元気よく笑顔でな。そうか、じゃあここで死ね。目には目、歯には歯を、悪には悪を。一切受け付けなくなるんだ。つまり停止信号を送るにはコントロールコアを触れずに操作するしかない。殿下より伝令だ。白雪の扱いに関し臣下より非難の声が上がったため、これまで与えていた入場の許しは二度とないものとする。厨房は戦場、料理は力だ。ぬるま湯で育ってきたやつには分からねえだろうがな。お前お前は何だ？なぜ手が震える？お前なんか知らない。どうして？早く探し出せば葉月は助かる。俺が見つければ。俺はそれでいい。でも約束はまだ果たされていない。あの時の約束は場を和ませようとしてくれたんだよね。なんかごめんね。俺は自分の自由を勝ち取るために戦う。こいつが我が家にも届いていたから君の家にも届いていることだろうと思ってな、こうしてやってきたというわけさ。この手紙だけは是が非でも我が手で直接渡したいと思ってな。ボールが床に落ちさえしなければバレーボールは負けない。そんでそれが一番できるのはリベロだ。もしじゃ A 判定、俺はうち唯一の遊泳圏内、あのオールマイトをも超えて俺はトップヒーローとなり、必ずや高額納税者ランキングに名を刻むのだ。結構でかい口叩くだけで大したことねえな。ほらもう一発かましてやるから、かっこよく敗者復活でもしてみろっての。ちゃんとした先生を殺せるなんてさ。前の先生は自分で勝手に死んじゃったから。嫌ですよ。去年はパン食い競争でビリになってトム君たちにパンツ食い込み競争とかってからかわれ。あ、そうだ、その前に山田さんに原稿を受け取ったって電話しないと。連中さ、僕やります。もっと強い力が欲しいから。もう大切な人を失わないで済むだけの力が欲しいから。花と小物と効果なら任せておけよ。キャラの魅力を最大に盛り上げる、それが俺の仕事だからな。ミオンは一人じゃないよ。アイラもリズムも僕たちコーニングスのみんなもいつもミオンの応援してる。でも忘れないで、明日からはまたトップを競い合う相手になるってこと。君たちが手強いライバルになってくれること楽しみにしているよ。今僕は旅に出る、さあ冒険を始めよう。